こんばんは、もふもふ不動産もふです。今日はですね、株って何っていうのを学生にもわかるように、すごい簡単にやるシリーズ。前決算書とかってすごい好評だったので、また久しぶりに今度株についてやります。で、株式投資で結構僕はお勧めしてるんですけれども、なんでいいかっていうと、結構経済が勉強できるんですよね。その会社の、経済状況だとか、そういう決算書の解析だとか、あと景気ですね。今は例えば車の輸出がいいから車を買おうとか、なんかそういう風に経済に対してこう株やってると敏感になるんですよね。今は僕ウームっていう株を持ってるんですけども、YouTube 始めてYouTube がこれから伸びるだろうと思って、じゃあどこに投資しようと思ったら僕は今ウームを投資してるんですよね。そんな感じでそのちょっと違った目線で、社会を勉強できる、すごいですよね。で元手がなくても結構できるんで、10万円ぐらいからあれば株買える株が出てくるんで、やった方がいいですと。で結構僕が思うには稼ぎやすいと思ってて、その FX とか上がるか下がるかわからないのに比べれば、この会社が伸びればその株も自然と上がるっていう風にあるので、結構稼ぎやすいんじゃないかなと僕は思ってます。で自分は2005年からずっと株式投資やってて、多分今は2000万以上ですかねは稼いでるはずですね。で損失とかもあるんですけど、トータル多分2000以上買ってて、で中国株バブルですね。中国株バブル乗り切りましたし、リーマンショックもなんとか乗り切ったし、東日本大震災も乗り切りましたし、いろいろあったんですけど、なんとかうまく乗り切って来てますと。である程度リスクがあっても回避できるというところで、自分のスタンスとしてはもう経済を見てこの株が上がるっていうのを分析して、それに一点投資するっていうちょっと変わったタイプですね。分散投資じゃないです。一辺買いですね。で株の基礎ですねを、株買わなくても株って何って説明できるようになるっていうんで、すごい面白いと思います。そもそも株って何っていうところから始めます。結構本当初歩の初歩で、これ株ガイドさんっていうところ分かりやすかったんですけど、そもそも株って何っていうと、会社が設立するときにお金を出して株式会社っていうのをやってもらって、でその代わりに、株券をもらうと。で株主のいいところは責任ないんですよね。出したお金だけ責任があって、何起ころうとどんな会社が不祥事を起こそうとも株主っていうのは全然責任問われないんですよ。なので出したお金がなくなるっていう有限の責任なんですよね。なのでそれがいいっすね。なので逆に言うと、この株式を持ってる人が会社の権利を持っているような感じなので、株式イコール会社の権利を持っている、そういう感じですね。なので、本当に、自分が経営しなくても、その株をなんか買うだけでその会社の権利を一部持っている。例えばトヨタを買ったらトヨタの一部の権利を持っているとか、ソニーを買ったらソニーの会社の権利を一部持っている、そういうイメージですね。なので株主イコール会社のその権利を持っている、そうなので結構株主になるってことはもうその会社の保有してるってことなんですよね。ほんの何パーセントでもっていう風になります。で、さらに、株乗ってるとどうなのっていうと、もう会社のこう運営を決めることができるんですよね。例えば 50% 以上の株を持ってれば取締役を決める権利があったりとか、3分の2以上持ってると特別議決権って言って、合併したりとか、そういうちょっと会社の運営に関わるようなことも決めれるってことで、株を持ってると会社のそのコントロールできるんですよね。なので過半数以上がどうこうとか、大塚家具とかで揉めてましたよね。父親と娘がね、あれも議決権でこの何パーセント持ってるかって、50% 以上どっちが取るかって戦って、お父さんが敗れて娘が勝って、お父さんを追い出して娘が今経営やってるような感じなんですね。だからもうこの株の議決権何パーセント株を持ってるかっていうんで会社の、運営をできると。もう父親であろうとも議決権持ってなかったら追い出される運命にあると、そういう感じですよね。あと株を持ってると、会社によるんですけど配当ですね。儲かった、この会社が稼いだお金の一部配当って形で受け取ることができると。そういう感じで株持ってればいいことあるってことで、会社の売り上げ上がれば配当も入ってくるみたいな、そういう感じになってますね。株イコールもう株は何かっていうと、もう会社の権利そのものっていうふうに僕は、考えてますと。で、自分も会社持ってて、具体的な話していった方が分かりやすいかなと思ったので具体的な話をするんですけども、自分の株式会社2015年ですね、もう3年ちょっと前ですねに設立しました。で資本金が700万円で、発行株数は700株ぐらい、確か700株ぐらいですねでしたと。なので1株1万円っていう風にして、これ自由に決めるんですよ。これ例えば
7億株とかにしてもいいんですけど確か好きな株にできるはずですね。で会社作る時に最初この僕が700万出して、株式を発行して会社を、発起人として設立したと。なのでこっちのイメージですね。僕一人だけでこのお金出して会社を作って、僕が代表取締役って形になって、株を、もらいました。そういう感じですよね。なので会社は、株を資本に、株じゃないの、お金資本金をもとに株を発行しますってなってますね。で僕の会社の株価はいくらっていうと、それって実は決まってないんですよね。それはなんでかっていうと、株の、取引で相対取引なので、合意があればいくらでも売れると。なので普通の、中小企業とかの株の株価ってないんですよ。なので自由に決めると。なのでこういう社長さんみたいなすごいどっかの会社が、いやもふもふ不動産いいねみたいな感じで、もうこの会社買収しようみたいな話出て、1株10万円で700株7000万円で買いましょうみたいな話になったら、僕はいいよって言えばもうそれで成立しちゃうんですよね。ちょっと法的なことをゴネゴネしなきゃいけないのかもしれないんですが、そうしちゃうと売れちゃいますってことで、会社のその売買ですね、株の売買ってもうほぼ相対取引なので、普通の、会社の株は、もう値段買いたい人がいればそれで売れると。なので上場詐欺みたいなのありますね。この会社の、僕の会社の株は例えば今3年後に上場確実だから1株100万円で買いませんかみたいな。で買っちゃうとそれでね、相対取引が成り立って、その後上場しなかったら結局その株誰にもね売れなかったら意味がないってことで、意味がないです。なので僕もこの700株って持ってるんですけども、別に誰か買いたいって人がいなければ売れないんですよね。なのでこの株の価値、会社の株の価値っていうのは一般的には相対取引で買いたい人と売りたい人がいて決まると。でさらに、これは普通の中小企業なんですけど、上場企業になると上場するって言って誰でも株が買えるようにするってことを上場って言いますと。で上場とは何かっていうと、株主、例えば僕が、もっとお金を調達してもっとそのお金を使って大きな、例えばもっと物件買いたいよとか、そういうふうに資金を調達したいってなると、自分のこの 100% 持ってる株を一部その東証っていうところに上場して、誰でも買えるようにして、でそれでお金を市場から調達すると、そういうのを、IPO とか上場とか言ったりしますね。で、よく聞いたことあると思う東京証券取引所とかに上場してで、誰でも買えるような状態にすると、その代わり、誰でも買えるってことはそれだけ責任が、会社が持たなきゃいけないってことなので、結構厳しめの、上場する基準数、売上とか、そういうのがルールがあって、そういうのを満たした法人だけ上場することができると、上場基準があって、なので、東証1部とか2部とか、ジャスダックとか、そういう感じでいろいろな市場があって、それに沿ったところでマザーズとかですね、上場すると。なので、上場って何っていうと、本当に今僕ら買える株っていうのはこう上場してる株を買えるんですけども、それはどういうことかっていうと、そのもともとトヨタとかが、誰でも買えるように東証とかに、お金を株を出して代わりにお金をもらってで、それを投資してるような感じですね。で僕らが買えるのはこの上場してる株だけが基本になります。でソフトバンクはちょうど上場したんで、これいい例なので、どういうことっていうと、ソフトバンクは、ソフトバンクホールディングスっていう全体の会社があって、で、電話のところのソフトバンクっていう会社がありましたと。でそこは、ソフトバンクホールディングスほぼ 100% 株親会社が持ってたんですけども、そのソフトバンクですね、電話会社を 34% の株ですねを、売り出して、1株1500円で売り出しましたと。なのでそれ IPO で去年ですかね、あって、それで2.4 兆円をお金稼ぎました。稼いだっていうか 2.4 兆円を調達しましたってことがニュースになってました。なのでこれは100% ソフトバンクホールディングスがソフトバンクの株持ってたんですが、その 34% を上場させて、でその 34% をみんなが買って、でその買ったお金をソフトバンクがゲットしたみたいな感じですね。なので 2.4 兆円近くのお金を手に入れたと。でそのお金を使って、例えば
5G だとかに投資したりとか、他のものですねに投資したりっていう、このお金を使ってさらに規模を拡大する。その代わり株の 34% を市場に放出して、残り65%ちょっとですねぐらいっていう風になってますね。なので、上場するってことは巨額な資金ですね。その株の価値があれば巨額な資金を一気に回収できると。もう 2.4 兆円ですごい膨大な額ですよね。それがあって初めて 5G とか今後の、数年間の投資にできると。でデメリットとしてはやっぱ株主がババッと増えるんで、株主に対して、いろんな要求が来るんで、それに対応しないといけないですね。物を言うファンドみたいなのとかあったりしますよね、要求を。でお金持ってるからもっと配当よこせとかごちゃごちゃ言ってくるんで、そういう短期的な視点でかなり求められるようになったりだとか、あと配当を支払わないといけないんで、配当金を買った人たちに払わなきゃいけないとか、最悪上場しているってことは誰でも理解できますよってことなので、下手すりゃ乗っ取られる可能性もあるんですよね。なので誰でも買っていいですよっていう状態にしちゃうので、乗っ取りのリスクとか、34% しか出してないんだったらほぼそういうリスクはないんですけれども、ほとんど 80% 以上とか 90% 以上上場しているような会社があるんで、そういうのにね敵対的買収みたいなんで買収して、それで、会社自体が、強制的に買われる。それは上場してるっていうのリスクありますよね。ライブドアがもう10年以上前ですかね、ライブドアが日本放送株をね TOB って公開株買い付けやったりとかねしてましたね。そういうのも上場してるってことはもう誰でも株買っていいよってことなので、好きに買い占めてくださいっていう風なに近い状態になるんで、そういう対策を打ってないと、油断してるとそういうでかい企業にいきなり公開株買い付けされて買われたりとか、いろいろバトルが始まったりとかしますね。はい。ってな感じで、僕らが普通に買える株は、上場してる株を買ってるっていうのと、株買うってことはもう本当に会社の一部を持ってますと。であと株主としては、その会社が株価が上がってほしいと思っているんで、会社が経営が良くなるかどうか、そういったことを、考えていますと。でやっぱ株やるには会社の分析が重要になると自分は思ってます。その短期デイトレードみたいな人と長期的に保有する人で目線が違うんですけど、僕は長期的に保有するタイプなので分析して長期的に持つっていう感じですね。はい、今日はここまでで、またこんなこと知りたいよとかってあったらコメント書いていただければ嬉しいです。また続きで、株買うとこまでまだ行ってないんで、今日株式とはみたいな話になっちゃったんですけども、実際これを踏まえて株買う時とかどうやって見るかとか、今後もうちょっと噛み砕いて実際に買えるようにしてみようかなと思ってます。はい、もしよかったらチャンネル登録していただければ嬉しいです。あとコメントですねいただければ回答してます。あと高評価嬉しいです。あと感想ですね、こういうちょっと簡単に噛み砕いたやつよければコメントもらえると嬉しいです。あと LINE アットと Twitter やってますんで、よかったらフォローしてください。どうもありがとうございました。